スアオキのソーラーチャージャー 120W。あ、これの紹介をしつつ、スアオキのポータブル電源 G500。昨日これを家でゼロにしたからね。使いまくってゼロにしてきました。このソーラーチャージャーを使って充電するっていうのを今日試しています。でこいつについてなんですけど、三つ折りに折りたたみできるものになっています。結構コンパクトなんだよね。これ閉じたらさ、そうそこまで分厚くない。この薄さもね、結構いい感じだから。60センチないぐらいだね。そうそうそう。幅は。薄いからね。薄さはね、1センチ、1.5センチぐらいだ。しまいやすいんだよね。そう。USB をここに挿して充電できたりとか、これは USB の Type-C っていう最近のスマホによくある端子をここから充電できます。で、あとこの DC18V の出力もあって、これに付属しているケーブルが3つです。1つがこの DC18V からポータブル電源用のアアンンダーソンです端ね。子。もう1つがさっきと一緒の 5.5mm から 5.5mm。で、これ、前の屋根のソーラーパネルからポータブル電源に充電するカスタムの動画でも出したんですけど、このいろんな端子に変えられるアダプターが付属してます。で、これを使うと、この 5.5mm のやつに、これを挿したりとか、いろんなの対これを応できるん挿したりですね。とかして、で、いろんな形の端子の機器を充電できます。で、あと、これは多分使うことはないんだろうけど、バッテリーに直接充電できるようなケーブルも付属してます。これ僕たちの場合は、どういう時に使う想定かっていうと、キャラバンの屋根にソーラーパネルがあって、サブバッテリーに充電して使ってるんですけど、雪とか天気が悪くて充電できない時とか、東北に行った時、そうなっちゃったよね。なった。使い切っちゃった状態で充電ができなくなった時に、非常時用の充電方法として、これがあるとちょっと安心。東北の時もこれ持ってってね、使ったもんね。使ったね。ちょっと東北の動画も見ていただきたいんですけど、っていう感じです。で、あとは、災害の時とか、蓄電するものがなくても、ここに USB 挿せば、直でスマホとか充電できるから、これだけあれば、電気が作れちゃうっていうのは、かなりすごいことだと思う。うん。屋根に乗せよう。屋根に乗せて、広げてみよう。はい。アンダーソンのケーブルをね。アンダーソンのケーブルね。はい、オッケー。これは天井。ボンゴのね、天井に乗せて。そっからケーブルを下ろして、ここに G500 を。よし、ギリギリ見て、この長さのギリギリ具合。はい、刺した。どうだ。お。46W。悪くないね。うん、悪くない。日差しもね、今結構晴れてはいるけど、ソフトな日差しだよね。頑張れよ。1時48分です。うん。さっき言い忘れたんですけど、最近のポータブル電源はよく入ってるんだけど、MPPT っていうソーラー充電の効率を最大限に高める充電方式が使われてます。何の略かっていうと、何だと思う？知らない。知らないとか。マックスパワーポイントトラッキング。なるほど、そう言われたらなるほど。最大限に充電できるポイントを判別しながら充電するみたいな、そういう感じらしい。賢い。よくわかんないけど。賢いね。いいやつ積んでるってこと。なるほど。MPPT 搭載。こうやって自立するんだ。そう。これ普段はこうやって、マジックテープ止まってんだけど、これ3本これ出すと自立できる。なんかさ、そんなにめっちゃ分厚いやつでもないのに結構しっかり立つね。意外と支えられるんだ。すごい。なんとこの地面に立てかけて充電したら 88W 出て、屋根に真上に向けておくより太陽にこっちの方が直角に近くできるんだろうね。2時55分だから1時間経ったんだね。1時間経って1メモリ目まだ 75W 発電はしてるけどまだ
1メモリってないんだけど、こいつ結構容量あるからね、結構時間はかかるんだな。ちょっとさ、影がかぶっちゃってるわ。あ、本当だ。ちょっとそれを後ろに下げたら、あ、75になった。オッケー。あ、腕毛映っちゃう。2時間で1メモリになった。なったね。うん。よく頑張ってくれました。ってことはこれで12345 10時間。2時間で1メモリってすると満タンまで今日の天気だとね10時間ぐらいはかかるかなって感じ。なるほど。もっと真夏とか昼間とかだったら早いと。そうね。で最初も言ったんですけど、このソーラーパネルに付属してるこのアダプターを使ったら、いろんな端子のポータブル電源とかを充電できる。例えばこのジャックリーのこれもさっきの G500 とは端子の形状が違うんだけど、これも充電できます。このパネルにはこのケーブルもついてて、これからこれになるやつね。で片方を本体につける。でこれに合うアダプターを先っちょにこうつけると、これ充電できますと。あら便利。あら便利。ピーン。ほら。おお、来てるね来てるね。28ワット出てる。綺麗に映ってるよこれは。オッケー。充電できますと。なるほど。でね、さらにこのスマホの充電ケーブルを使ってスマホとかも充電できる。ここに USB-C の端子。ああ、はいはい。あるねあるね。これに C 挿つけるね。これ C to C のケーブルなんだけど、でこうするとまさか充電できちゃうんですか？充電できてる。ここにほら 9% 急速充電中。あれ急速充電中って出てる。素晴らしい。でなんかこれね、つなぐ先の機器に対して出しすぎないようにしてるらしい。ああ、調整してくれるんだ。こいつが制御してるんだよ。はいはいはい。スマホに対して多分これ全力でパワー出したら、もう強すぎるぐらい出るんだけど、それをこれが制御してちょうどいい感じに充電してる。賢い。でもあとね、急速充電用のやつだったけど、普通の USB もこれ USB。あ、これも結局これなんだけど。充電中になって、急速充電じゃなくてこっちは充電中。あ、普通の充電なんだ。普通の充電。へえ。という感じで USB と Type-C と 18V 出力がついてる。でいろんな端子の形に変換して充電ができる。いろんなポータブル電源。明日ソーラーパネルあるじゃん、あれのテストをしたいから、この3メモリあるのをなくしたいの。なるほどね。できるだけこのバッテリーを消耗させた状態でやりたいから、部屋の空気清浄機、これをこいつで動かしてみる。これで長押しね。どうせいつもつけてるもんね。そう、ちょっとこれで常時稼働させてみる。定格がなんか46ワットとか書いてあるから、44ワットか50ヘルツだとそんなにだから消費激しくはないんだけど、これでじわじわ減らしていこうということだ。これで様子見よう。はい。今27ワットだけど、これ手動切り替えで急速ってやったらすげえ勢いになる。急速にしたら全然違うじゃん。60ワット消費してるわ。さすが急速だよ。急速のまま放置してみよう。今3時50分、午後の半分ちょい残ってるけど、どんぐらいでなくなるかってのも覚えておこうかな。6時になった。こいつの放電を始めてから2時間ちょい経ったね。27ワットに落ちちゃった。まあでさ、つけてるからこのゲージもさ1個しか減ってないね。別のままでやる？追加するか。Mac の充電器来ました。こいつでね、そう今海子動画ちょうど書き出し中だから70ワットになった。トータルでパソコン50ワットぐらい使ってるってことだね。そしたらまだまだ行きたいな。これ早くゼロにし、これ一旦ゼロにしたいからね、明日まで、今日中に。そうだね。この3万ミリアンペア H のポータブルバッテリーをね、この USB で充電させて、よし、この DC って
押すと DC9W 始まった。9W か。もっと行きたいな。もっと行きたい。最終手段、この今撮影してる携帯自身を充電する。タイプ C のケーブルさせるからね、ここに。便利だよね、それね。なんかこの USB からタイプ C よりタイプ C からタイプ C の方が多分早いんだろうね。わざわざこれがあるってこと。刺しました。9W、あ、22W やった。いいよ。トータル100W ぐらいしてんだ。ついに来た。今8時22分だから4時間半。ゲージ上はゼロになってる。ゼロだね。まだ電力残ってるっぽいから出てるけど、これもう間もなくゼロになると。あれ、札幌。これがね、今ゼロになったの。おお。出力もなくなって、これももうつかなくなる。あ、完全にゼロってことか。一応念のためこれを電源をしてももうつかなくても完全にゼロってこと。今反応しないね。完全にゼロ。よし、準備は整った。準備は整う。これで明日ね、ソーラーパネルつないで充電してみる。そうしよでちなみにこれは冗談抜きで、ここの上フラットなのがねいいんですよね。このフラットすごいもの、ビール置きとかいろんなものを置けるから。で主にねビール置いてるよね。ビールはね、よくこの上にいる。これ台としては使えるの本当に貴重、優秀。優秀な存在。これクーってね。39万。支払い総額がですか？そうです。じゃあちょっとこれ買いたいです。はい、欲しいです。